韓国海苔のおい、なんやねん、韓国海苔食べて何が悪いの。海苔大好きなんだよ。焼肉屋の海苔ってマジで美味しくない？焼肉屋のさ、海苔って本当に美味しくない？え、マジで美味しいよね。私、その、なんか無理なんだよ、私人と喋んの。だからさ、一人で外食とかも超苦手で、注文とかもあのメニューとかピッて小指さして、あ、これでみたいな感じでやるんだけど、まあ今回はさ、あのみんないたから、みんなにあの、あ、ウーロン茶、ウーロン茶飲みたいって言ってウーロン茶頼んでもらって、で、シオンが隣だったんだけど、そのやっぱりさ、あのみんながわちゃわちゃ話してる中でさ、その会話を邪魔、韓国海苔食べたいなって邪魔したくないから、ひっそりとポンポンでシオンの肩叩いて、韓国海苔食べたいって言ってシオンに韓国海苔を頼んでもらってたって。いや、やった、無理なんだよ。それが店員さんが女の人だろうが男の人だろうが関係なしに、無理なんよ。無理なもんは無理なんよ。無理なんです。それを3、4回くらい続けてて、それ3、4回くらい続けてたら、韓国海苔の女って言われた。っていう話ね。でも結構ね、そこのお店の人がすごい優しくてさ、あの私がさ、ウーロン茶をさ飲み切ったらさ、ウーロン茶頼みましょう、ウーロン茶飲みますかって言ってさ、なんか言ってくれたからさ、そうだから私、ウーロン茶自分でさ、あ、ウーロン茶飲みたいって言わなくてよくてさ、結構言ってくれたりするじゃん。いい店員さんだった。それ以外の時はミオちゃんがアクアも飲むって言って、ウーロン茶一緒に頼んでもらったりしてたかな。本当に無理なんよ。無理なもんは無理なんだよ。焼肉で一番印象に残ってるのが、アクアがあの隣だったんだけど、なんか食べたいものがあった時にすっごい小声で、あの、て、あのシオンのね、腕をね、ちょっと引っ張ってね、何どうしたって言ったらさ、ねえ、韓国海苔食べたい。自分で頼めばいい。ねえ、ねえ、シオンちゃん、韓国海苔食べたい。言えよ、そんくらいって。なんか、アクアさ、すっごい静かにさ、みんなの話聞いとってさ、なんか、楽しいのかなと思って、え、しおさ、楽しいのかなと思って、すっごい喋んないから、全然喋んないからさ、楽しいのかなと思ってさ、結構さ、アクアにさ、話しとって、おいしいって、おいしいこれって言って、これおいしいよとか言って。なんかさ、サラダもね、サラダもそう、みんな全員分分けて、何店員さんが持ってきてくれたのに、アクアが、ねえ、しおんちゃん、チョコ食べれないとか、ちょっと野菜食べれないんだけど、ちょっと食べれなくて、みたいな、食べきれないかもしれないとか、とか言ってさ、あー、食べれるかな、お腹いっぱいになっちゃうかもしれん、とか言って。さあ、船長が、あ、船長、野菜最近食べてるから、食べますよ、って言って、食べてくれた。でもさ、アクアさ、3回ぐらいさ、ね、韓国海苔って言ってさ、なんかさ、韓国海苔の女って言われて、韓国海苔みんなでさ、あの、なんか皿一皿何枚か入ってんの、何枚入ってんだろうあれ、15枚とかなのかな、入っとって、え、なんか5皿ぐらい、みんなで5皿ぐらい食べたんだよ、みんなで5皿ぐらい。めっちゃ食うみたいな。めっちゃ韓国海苔食べるみたいな。え、でも美味しかった、韓国海苔。そうで、韓国海苔の女やんってね、そう、ミオちゃんに言われてたの、アクアが。めっちゃ食う、そう、3回ぐらい言われたもん。ちょっとしおんちゃん、韓国海苔とか言って、ちょっとしおんちゃん、韓国海苔とか言ってさ、3回ぐらい言われたね。うん。ちょんちょくちょく、ちょんちょんちょくちょく、ちょんちょんちょくちょく、にゃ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